はい、皆さんこんにちは。久しぶりの千葉散歩やりたいと思います。いやーもうね、片付けれないんで殺伐としていますけど、まあご存知、理由を知っている方たちはですね、もう分かってくれると思います。ポインセチアちゃん、水に浸かってます。もうね、結構ハウス日中暑いんで、2、3日置いておくとね、ポインセチア結構水吸います。これね、全部プレゼント用でね、お取引先お集金したりするときにね、メリークリスマスと言って渡して回っているんですけど、もうすぐなよっちゃうんでね、皆さんそういう時はこうやって底面給水させてあげるといいですよ。湿度はね苦手だから、下からね吸わせてあげて、上はね乾燥気味にしてあげているといいです。これね、知らない人いるんで、よかったらね実践してみてください。はい、じゃあね、ハウスの中散歩しますか。門松とクリスマスに追われていたんで、お手入れはねかなりおろそかになっていますけど、今のところはね仕方がない。おっと、ミリオンバンブーが倒れている。貯金。もう今の時期のですね、ハウスの中はですね、管理重視なので、とりあえず寒さに弱いやつはね、もう何でもかんでもこっちに入れてます。そしてゴムの木とかも入ってますけど、本来ならね向こうの寒いハウスでもいいんですけど、今年はね皆さんと一緒に曲げたり、いろんなことにチャレンジしてるんで、そしてね成長もわざと早くしたいので、ゴムの木とかもねこっちの暖かい方に入れています。そんなことでね、冬でもこんなに成長してくれるという、寒さに強い植物はですね、やっぱりこっちの暖かい方に入れていると冬でもねかなり成長してくれるので便利です。そしてね、市場にはね、市場とかね、いろんなホームセンターにも植物ね出なくなりますね。出なくなった時にあるのがうちのいいところね。そういうことで、寒さに強いこういうねテーブル足とかも全部こっちに今入れてますけど、シャワーがねかかったりして、見てください、虎の尾がね無残なことになってます。冬場虎の尾気をつけてください。夏場の間はねシャワーが当たってもね全然大丈夫だったんですけど、やっぱりね温度が冷えるし、そういう時水滴がこうやって当たったらね、こうやって腐ってきますね。注意してくださいよ。もうこの辺はですね、今回はもったいないけど廃棄して違うやつをねここ並べたいと思います。皆さん年末のねゴミ捨てもですけど、思い切って捨てることも、やっぱり環境を良くすること、植物にとっても大事です、ね、傷んだ植物年末ねもったいないかもしれないけど、処分してあげるといいですよ。そしたらですね、スペースができて、今ある植物たちもですね生き生きとしてくれると思います。わ、ちょっとね水切れし始めてるからな。ハウス今温度ですね、先ほど見たら21度ありました。なのでね、上はちょっと開けて今空気の入れ替えをしているんですけど、20度近くあるとね、やっぱりハウスの中乾燥して、今まで3日に1回ぐらいでしたけど、10日ぐらい前からね6日に1回ぐらいの水揚げにね変えてるんで、ちょうど今1週間、明日出るんかな、いい感じに乾いてます。なのでね、皆さん冬場もねしっかり水揚げしてください。お、斑入りモンステラ見てみましょう。成長はねないですけど、こんだけ暖かいからね新芽出てくれればいいんですけど、今のところ変わりなし。黄身も全然反応がない。でもね全然生きてます。根はどうなんだろう、根はまだ出てきてないですね。こっちもね全然変わりなしですけど、水耕栽培も見てみましょう。水耕栽培はですね、はい、こんな感じ。根がねたくさん出てるって感じはしませんけど、あ、こっちはクッカバラか。このぐらいしかね出てません、水耕栽培の方もね。はい、でも元気だから春までこのまま放置しておこうと思います。メルカリちゃんでね、やっぱり高値で売れてるみたいですけど、お、こっちの斑入りモンステラ、わーおー、もうね、このフルムーンだった方は真っ黒。これはもうね、切っちゃおう。えい。えい。こっちはね、
大丈夫ですね。やっぱりこの斑入りモンステラもママチワワがやっていたこの間スパティの斑入りなんかもですね、色が白い方はですね黒くなっちゃうことがね多いですね。緑の方が体感性じゃなくてやっぱ耐性が強いのかですね。真っ白はすぐシミができちゃいます。この辺はもうどうしようもないけど、やっぱりカラジウムあったかいからね、どうにか生き延びてます。どうですか皆さん、植物たち見て、やっぱりね9月10月に比べればですね元気がねなくなってきていると思いますが、おでもこの刺し目のね丹後カズラとかね、ヤッコカズラとかシャキンと元気になってますね。なんかめっちゃ立ち上がってません？この子たち今いい感じ、新芽も出てこの子たちはいい感じですね。お、銀龍、そうだ銀龍、誰か増やし方とか管理の仕方を教えてくださいというコメント来てましたね。やってなかったんで今度やります。忘れてたわけじゃありません。銀龍ね結構簡単に増やせるんですよ。はい、お、ここもうなんかコウモリランもこんなところにね、こうやってねちょっと気づいたところ、こうやってスペースを上げて開けてあげるだけでもねだいぶ違うんですよ。こうやってね、わ、カマキリちゃんに食べられてる。こういう細かいねお手入れをですねお正月明けたらしてあげたいけど、もう年明けまではねこんな感じです。門松とクリスマスに全力とは言いつつも、あとですね来週いっぱいぐらいで200件ぐらい観葉植物のレンタル回らないといけないのでね、そんな中でまたお祝いとかもですね言ってきているので、植物の管理もいろいろしっかりしないといけないわけでございますが、ほんとねこういう時にカットしとくか。今日はですねもう午前中で門松の準備もねある程度目処がついたんでみんな帰ってもらいました。ママチワワもねお休みです。今日は僕一人でハウスに残って撮影とお手入れ。でもですね、みんながお休みの時がですね、こうやってお手入れがはかどるんで、社長は休みの日に働けとね、いうことですわ。世の社長様たちどうですか？ゴルフもやりたいですけど、なかなかね、そういうわけにはいきませんよね。従業員がたくさんいる会社さんはね羨ましいけど、その分出費もね多いでしょうから、どちらがいいかというとね分かりません。よし、そんな感じで、いやどうですか皆さん、本当ね幸福の木とかもねいろんな植物、傷んじゃうかもしれませんけど、しっかりね暖かいところで乾燥気味にしながらもしっかりお水管理をですねしていればよく育つので、皆さんこまめにね観察してくださいよ。もうなかなかこうやってね千葉散歩をしながらでも僕が言うことはですね少なくなってきましたね。皆さんね上手になってきてるんで、お、ウンベラータ見てください、まだまだこうやって水に浸かりっぱなしです。全然元気、ほらね水を吸ってるからめちゃ元気ですよ。こういう枯れ葉を切ってあげることが大事。もうちょっとしたらですねちょっと消毒しないと虫ちゃんたちがねそろそろ出てきそうなんで、冬場にしかねできない消毒とかもあるんで買っとかないとですね、後で取ろう。ほら、ウンベラータやっぱりね水にねがっつりつけてるから生き生きしてるでしょ。こうシュワシュワが葉っぱがないと思いませんか？冬場になるとねそうなりますということですけど、やっぱり皆さんね水ですよ、水、水しっかりあげてくださいね。お化けスロームのね株元気ですね、水つけてるだけだけど
一向に死ぬ気配がありませんね。これひょっとしたら出てくるのかもしれません。たまにはね、この中を覗いてみますか。おお、コウモリランが、ほら見てください、かなりでかくなってる放置コウモリランです。この中にですね、フィリモンステラをどこかに僕置いてた、あ、あたたたたた、いました。自然環境の中にね、あそこに、こいつ何の変哲もなさそうですね。いい感じ、いい感じ。お、コバンボダイジュちゃんもここにね、ひっそりと植わってます。ちょっと大きくなったかな。やっぱり日が当たらないからですね、茎と茎の間が徒長して、こうぐんぐん上には伸び始めてるけど、下に比べたら上の方が寂しくなってますね。徒長するとこんな感じになります。お、これも元気。なんだっけ、ペティオラリス、なんだっけ、そんな感じの名前でしたね。そんな感じの名前でしたね。忘れてた、バナナ植えてるんだった。バナナちゃんはどんな感じ。まあまあ、まだね、なるわけないでしょうけど、今年はですね、暖房が入ってるかもったいないから、食べ物を何か一つでも植えようと思って、バナナちゃんね、植えたからですね、楽しみです。ハスのハギリがですね、これレンタルから帰ってきたんですけど、なんかね、奇形になってて、すごいと思いません？なんかサボテン見たくなってます。もともとね、こういう枝なんですよ。でこういう枝がこんな感じになってる。最初病気なのかなと思ったけど、面白いからこのままにしてます。お、トライアンギュラリス。そうだ、今日は S さんに連絡してあげようかな。あ、でもあれか、夕方にまたオペラの植物の引き上げに僕行かないといけないんですよね。時間が合えばいいんですけど。刺しめちゃんたちも元気。はい、皆さんこんな感じです。あまりね、変わり映えしませんけど、千葉散歩久しぶり、いかがだったでしょうか。もうなかなかですね、あとね、何回かな、2回ぐらいやれればいいのかな。そんな感じですけど、植物ちゃんたちね、お、ペインテッドレディが新芽をたくさん出し始めてますね。10日ぐらい前はこう結構弱ってたんですけど、ブラックカーディナル、親株、めっちゃ元気、いい感じ。来年はね、これを増やしたいです。はい、ということで、そうだ、皆さんお待たせしました。第6回になるのかな。先週はね、お休みさせていただいたんで、今回はですね、12月入って一発目、プレゼント企画やりたいと思います。じゃあね、植物の名前当ててもらおうかな。よし、これにしよう。皆さん、これ、この葉っぱよく見てください。この葉っぱちょっと汚れてますけど、しっかり見てください。この植物の名前を当ててください。実はね、僕この植物めちゃめちゃ名前を忘れるんです。今もですね、何の植物か名前を当ててくれと言われたら僕言えません。でも調べればすぐ分かります。ヒントをあげます。フィカスです。フィカスです。いいですか、希少種ですよ。この植物、名前を当ててください。よし、じゃあプレゼントはこれにしよう。はい、じゃあ今週のプレゼントはこれ、とっくりランちゃん、豚の尻尾と最近言われるんですかね、めっちゃ可愛い、いい感じのとっくりラン小鉢です。このとっくりラン、
2名の方に今回はプレゼントしようと思います。ちょっとね寒さ微妙だけど、寒さにはねかなり強いんで大丈夫だと思います。北海道とかねもしいたんだとしてもちょっと実験的に送りたいので、ぜひ皆さん応募してください。正解者にはこのとっくりランをプレゼントします。2名の方です。答えをですね、先ほどの植物の答えをいつも通りメールに記載して応募してください。締め切りはですね明日火曜日の18時までとしたいと思います。ちょっとね時間短いですけど、皆さんしっかりね応募してくださいよ。そしてちょっとお詫び、第5回のねプレゼント企画当選者と、あとクルシアロゼちゃん、あと1名ね遅れてません、ごめんなさい。年内にはね必ず送りますんで、楽しみにお待ちしてください。じゃあね、今回はこのとっくりランをプレゼントします。皆さんたくさんのご応募お待ちしております。はい、ということでね、今週の千葉散歩はこの辺で終わりたいと思います。本当ね慌ただしい中の配信なので、皆さんちょっとね雑な動画になってしまいますけど勘弁してください。植物もねクリスマスも門松もね一生懸命頑張って年内無事過ごせたらなと思います。皆さんもね12月すぐ終わっちゃうんで、先にねいろんなことを進めて年末はゆっくりね過ごしてください。それじゃあ今回はこんなところで、バイバーイ。